次は脳の特性というのをしたいと思います。自分の脳みその特性を知って自分の才能を知るという方法をお伝えします。やり方はめちゃくちゃ簡単です。ちょっと一度荷物を下に置きましょうか。では皆さん、まず最初にやること、指を組みます。指を組みます。この時にこの指、どちらに指が下になるかを自分で探ってください。例えば私の場合だと右の親指が下なので、右ですね、これは右脳インプットと言います。右脳インプット、まず覚えてください。私は右かな左かな、右脳なのかな左脳なのかな、右脳インプットタイプ、左脳インプットタイプ、まずこれを認識しておいてください。続きまして一回手を離します。今度は指ではなくて腕を組みます。腕を組んでください。腕を組んだ時にどちらの腕が下か、どちらの腕が下か、下の方はもし右が下だとしたら右脳アウトプットタイプと言います。右脳アウトプットタイプ、もう一回いいですか。下の方が、もし右が下だったら右脳アウトプット、左が下だったら左脳アウトプットと言います。でこの中で今自分がどの特性に入るかを探ってください。分かんない方は聞いてください。私がお伝えします。左脳インプット、右脳アウトプット、まずは指を組んだ時に左が親指、左の親指が下という方はこの優か誠のどちらかです。よろしいですか。で右の親指が下という方は右脳インプット、この義か霊のどちらかです。よろしいですか。で逆に腕を組んだ時に下側になる方がアウトプットタイプですね。右脳か左脳か、それで自分がどのタイプに属するかを自分の中でイメージしてください。分かんない方いらっしゃいますか。大丈夫。例えばじゃあ南極さん前に出てきてもらっていいですか。じゃああちら向いてください。指を組んでください。彼の場合は左の親指が下です。なので左脳インプットタイプですね。ちょっと逆にしてみてください。気持ちが悪いですか。気持ちが悪い、違和感ありますよね。皆さんもちょっとやってみましょうか。すごい違和感ありますよね。はい、よろしいですか。 OK です。今度は腕を組みます。何かその場合は右が下です。なので右脳アウトプット、なので何かその場合のはこの左脳インプット右脳アウトプット、この U タイプというような位置づけになります。ありがとうございます、はい、皆さん分からない方いらっしゃいます。大丈夫ですか。では私は U タイプだという方どれくらいいらっしゃいますか。お、4名の方ばらけましたね。いい感じです。下ろしてください。では私は誠タイプだという方、お、3名、おお、すごいばらけましたね。私は義タイプだという方、お、結構多いですね。義タイプ、ありがとうございます。私は霊タイプだという方、あ、すごい、みんなばらけましたね、綺麗にね。この空間すごいです。で、これそれぞれ能力大事にしていることが違います。それぞれ説明します。まず U タイプの方、まず左脳インプットでの基本、左脳というのは論理的、文字とか数字とかをインプットするのが得意。そして右脳アウトプットというのは絵や映像写真とかでイメージを出すのが上手。つまり芸術家の人たちは右脳アウトプットの人が非常に多いですね。まあこれは左脳インプット右脳アウトプットの方はやったことがないことも勇猛果敢に挑戦する、目の前の困難やアクシデントに強い、挑戦や行動で成長することに喜びを感じるという経営者の人たち、非
非常に多いですよね。めっちゃ影さんうなずいてますね。こういう方の特性です。チャレンジ精神の旺盛。こういう方のコミュニケーションの特性は、擬音語など抽象的な言語で勢いと活力を与える。そしてお互いの考えを共有するための双方向の会話をするのが上手。そして相手のベストを引き出す積極的な行動を求める。可能性の定義、 1% でも可能性があれば挑戦するということです。まさに社長さんタイプ。これから U タイプの人、続きまして誠タイプ、ぜひ写メ撮ってくださいね。誠タイプの人は左脳インプット、左脳アウトプット、言ったことを確実に達成する言行一致型。はい、下の方ですよね。下の方、下の方です。こちらで間違いないですか。そう、今左脳アウトプットですね。で、指組んでください。指は逆でした。じゃあ右脳インプット左脳アウトプットなので、多分例になります。最後の例になります。ルールや手順にこだわりを持ち、正確に任務をこなす。計画的に実行する周りからの信頼を得られる。後で説明します。コミュニケーションの特性、コンサルタントのように正確な発言をする。達成に必要な数値、目標や手順を把握する。事実を正確に知るための質問をする。可能性の定義は 70% から 80%。 石橋を叩いて渡るタイプの人と言われています。これは例えば司会をする人とか、物事を順序立ててするのがとても上手な人のお仕事に向いていると言われています。これが誠タイプ。続いて義タイプ、右脳インプット右脳アウトプット。義や志を重んじる。不道徳を嫌い、人や社会のために一貫した行動をとる。人として正しい行動を選択する。コミュニケーションの特性としては、場に馴染めでない人に特に声をかける。全体の雰囲気を重視、円滑なやり取りを促進する。一人一人が気づきが得られるよう場をリードする。可能性の定義は0か100、やるかやらないか。溺れてる人がいたら、自分が危険な状態になるかもしれない状況でも飛び込んで助けに行くという価値観を持っている方です。こういう方は圧倒的に多いのがアーティスト、芸術家の人がとても多いです。そして最後、霊タイプ、右脳インプット左脳アウトプット型。霊説を持って関係を築く。互いに尊敬し合える関係性を重要視する。相手に尽くし、一体感のある人間関係に喜びを感じる。コミュニケーションの特性としては、教えることが得意で相手のためになることを話す。相手を知るために過去について多くの質問をする。礼節を持って関係を築くことをする。可能性の定義は 50% ぐらいです。そしてこのようにいろんなタイプがいらっしゃいますね。 U のタイプは挑戦者、勇者、勇気を持って行動する人。誠タイプは順序よく物事を進めるのがとても大切にしていること。義のタイプは正しいことを、正義、義を、志を重んじる。そして霊の人は人間関係のスムーズさを重んじる、といういろんなタイプの方がいらっしゃいます。今日まさにここにいる16名の方もいろんなタイプがいらっしゃいます。いろんなタイプがいていいんです。そしてこれを芸能界で分かりやすく言うと、元スマップさんとか嵐で言うと、それぞれどれに値するか、それをお伝えします。 U の方、キムタク、桜井翔くん、松潤。ちょっと U の方ニヤニヤしてるんですけど、なんでですかね。なんか勝ったみたいな顔してますけど、なんですかね、なんかこの違和感。いいですね。誠タイプ、中井くん、草薙剛さん、二宮君。いや、司会とかとても上手なタイプですね。で、右脳タイプ、香取慎吾君、大野君。絵とか上手ですよね。まさに芸術肌のタイプ。そして人間関係を重んじるのが稲垣吾郎さんと相葉ちゃんというふうに言われています。で、これ何が言いたいのかというと、例えばこれキムタクがどんどんいくのをコントロールするのはこの例のタイプなんですよ。この人がどんどん挑戦するのを、例えば稲垣吾郎さんは、いやいやいや、ここは人間関係を
大切にしようよというふうにバランスを調整してくれるのがちょうど相反するところと言われています。良い長く続いているグループはこの4つのバランスがとてもいいと言われています。なのでここの今いる16人はとてもバランスがいい16人です。だって踊るか踊るか面白くないですか。こういうことを意識して、例えば職場でも、あ、この人は人間関係を重んじるから多分この挑戦者の人バランス取ってるんだなっていうふうに見合うと、とても職場が面白くなります。